まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいで、望み通りだろう。美しくもがくよ、互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。ありがとうございます。聞いていてください。大阪から来ました。フォローしてね。時は来た。昨日までは著書の著書で飛ばし読みでいいから、こっからが僕だよ。経験と知識と旅の変えかかった勇気を持って、未だかつてないスピードで君のもとへダイブを。まどろみの中で生ぬるいコーラに、ここでないどっかを夢見たよ。教室の窓の外に電車に揺られ運ばれる朝に、未来とかって言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で僕ら恋をする。時計の針も二人を横目に見ながら進む。こんな世界を二人で一緒、いや少でも生き抜いて行こう。はじめましてなんてさ、遥か彼方へとやって千年周期を一日で生きしよう。今からデート？デート？お似合い、おそろやし。超かわいい。辞書にある言葉で出来上がった世界を憎んだ万華鏡の中で、8月のある朝、君は僕の前で歯に噛んで澄ましてみせたこの世界の教科書のような笑顔で、嘘みたいな日々を、規格外の意味を、悲劇だっていいから望んだよ。そしたらドアの外に君が全部抱えて立ってたよ。運命だとか未来とかって言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で、僕ら遊ぼうか。愛し方さえも君の匂いがした。歩き方さえもその笑い声がした。いつか消えてなくなる君のすべてを
の目に焼き付けておくことはもう権利なんかじゃない、義務だと思うんだ。がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で僕ら恋をする、時計の針も二人を横目に見ながら進む、こんな世界を二人で一生や何生でも生き抜いてゆこう。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。